じゃあ、いいリフォームって何？いいリフォームはお客さんが満足すればいいんじゃないの？そのためには何が必要？まあ、プランと見積もりときちっとした施工だろうね。そこで一番つまずくところって何だろうね。プランと見積もりと施工。うん、やっぱりお客さんとの信頼関係じゃないの？要は、お客さんが求めてるものとズレがあるときはやっぱりあれじゃない。じゃあ、いいリフォームしてもらうためには、うん、リフォームをお願いする人は工務店さんに、うん、リフォーム屋さんに何を気をつければいい？まあ、まずはやっぱりちょっと古典的ですけど、その結構相性ってあるんで、その担当者なりその頼む相手の会社さんとの相性だったり、そこの考え方だったり、うん、あと技術力だったりレベルだったりっていうところを見極めるというかリサーチするというか、一番ズレが生じやすいところって、うん、なんだろうね。ただお客さんも工務店さんもズレが生じると思いながら打ち合わせはしてないわけだから、うん、結果として噛み合わなかった時って、うん、具体的にこういう時が多いよねみたいなのがあれば、もうズレが生じないようにできるだけ絵描いたり、うん、まあ、きちっと見積もり作ったり、そのまあ仕様なりをできるだけ分かりやすくお客さんに事前に見せるイメージをね、うん、それだけだったら普段からできてそうな気がするんだけど、うん、であとリフォームは基本は贅沢な部分だから、お金がなかったらやんない方がいいよね。無理してやるもんじゃないからね。お金がない場合にリフォームしたい人は、うん、自分でやる？まあ自分でやるのもいいんじゃないかな。お金かけたくないんだろうね、うん、お金がない人のリフォームに付き合える？お金アドバイスはするけどね、うん、ただ？ただ。本当？うん。ただできるだけあんまり声かけてほしくないけどね。こっち商売だからね。うん、この部分は自分でやるとかはありだからね。その打ち合わせは付き合ってくれるんだ。うん。そういうお客さんはいるし、この差し支えないとこあるってやっぱり。うん、例えば、珪藻土塗りますとか、クロス貼りますとか、仕上げのところは。見た目の問題だから、うん、それで予算を下げることは可能だってこと？それは、いや、そういうのは努力した方がいいよね、やっぱり、うん、もしちょっと予算があって落としたいってことであれば、うん、なるほどね、うん、あとはちょっとやっぱりプロじゃなきゃできないとこ、資格がなきゃできないとこっていうのは我々に任せてもらった方がかなと、うん、ありがとうございました。はい。